際に火薬ショーとしてトラブルになることも多いんですよ。担当は基本的に保険の火薬を何らか止めてきます。それこそ嘘ついてでも止めてきますからね。火薬するときに注意してほしいことが3つあるので、それをお伝えしていきます。はい、どうも、保険解体のよしけんです。このチャンネルでは元プルデンシャルの保険営業マンが教える失敗しない保険の選び方と損しないお金の知識を発信していきます。本日の内容は保険を火薬するときに注意すること3選です。最近インスタの DM で火薬に関する相談がですね、めちゃくちゃ来まして、最終的には 100% の方が何らかの保険をですね、解約することになるんですね。でそこで皆さんが実際に解約しようとしてトラブルになることも多いんですよ。なので解約するときに注意してほしいことが3つあるので、それをお伝えしていきます。この動画がためになったら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。また保険の相談はインスタの DM で受け付けておりますので、お困りの方は気軽にインスタにてご連絡ください。解約するときに担当に連絡をしないです。まずですね、解約するときに担当の方に連絡をしないといけないと思っている方がめちゃくちゃ多いです。大体は会って話しましょうかっていう感じになるんですよ。会って話すことによってお客さんにとってのメリットは 100% ないです。それは担当とお客さんの間に利害関係があるからですね。保険っていうのは解約されたら契約した日からですね、解約した日が早ければ早いほど保険の担当にはペナルティーっていうのがあります。まあ、大体なんですけど2年ぐらいが目安ですね。でその2年以内に解約する場合っていうのは、担当は基本的に保険の解約を何らか止めてきます。それこそ嘘ついてでも止めてきますからね。まあ、例えば2年とか解約できないですよとかっていう人も稀にいますね。あともう一個注意点はですね、保険の担当に会うと情報が出てきてしまって解約せんとこかなっていうこともあるんですよ。これは保険あるあるなんですけど、実際の本質ではないですよね。まあ、私が思うことなんですけど、保険っていうのは全ての契約をする商品の中で一番お客さんがその担当者のことを考えてるなって思うことがありますね。それこそインターネットの契約とか携帯電話の契約も担当の方ってつくじゃないですか。でも解約するときにその担当の方がいたから解約を躊躇することって絶対ないと思うんですよ。これは保険の担当の方って1回じゃなくて何度か会いますよね。それこそ契約してからも何回か会うケースがありますと。なのでそこで信頼関係ができてると思うんですよ。別にその信頼関係ができてること自体は悪いことではないです。なんですけど、その信頼関係ができてるってことと解約をするってことは話が別なので分けた方がいいですね。担当に話すのではなくて、どうやって解約するか、これはめっちゃ簡単で、保険会社のコールセンターに連絡をすることですね。ここで注意点として、契約がですね、保険の窓口さんとかでした場合は、その保険の窓口さんに連絡するわけじゃないですからね。あくまでこれは保険会社のコールセンターですよ。でここに電話して解約の意思を伝えると、証券番号を教えてくださいって言われるので、証券番号を伝えましょう。そしたら、じゃあ解約の書類送りますねってことで、解約の書類が郵送で届きます。でそれに書いて郵送するだけですね。めちゃくちゃ簡単ですよね。ただ郵送する場合でも、お客さんが解約の書類を請求したっていうことは、その担当の方には伝わります。なので結局担当の方から連絡は来るかもしれないですね。連絡来た時にどう対応するかっていうのは任せますけれども、結局対応すると担当の方に直接連絡したのとそこから一緒になってしまうので、まあ、それは注意してください。あとこれはですね、保険会社によるんですけど、電話のみで解約ができる保険会社っていうのも存在はします。これはコールセンターに電話した時に、電話だけで解約することってできるんですかねっていうことを確認してもらってもいいかもしれないですね。電話の方が書類よりも早いので、よりまあ早く解約することができますね。ここまで担当に会わない方がいいケースをお伝えしてきたんですけども、担当に会った方がいいケースというのもあります。これはですね、まず利害関係がない私に相談してきた場合は、それは解約していいと思うんですよ。なんてならば別に利害関係ないので、ありのままのことを私はお伝えできるからですね。なんですけど、あなた自身が解約を決めた場合は、保険の内容の解釈とかを間違ってる場合がやっぱあるんですよ。この場合は間違って解約をしてしまうと、それこそ問題になってしまうケースがあるので、担当の方に連絡することでしっかりと保険内容を教えてくれます。結局そういうことだったら解約しない方がいいですねっていうことになるケースもあるんですよ。そういった場合もあるので、担当の方に連絡することが 100% 悪いわけではないということを理解してください。解約する意思が 100% 決まっている場合は、コールセンターに直接連絡した方がスムーズに解約ができますね。じゃあ2番ですね、支払った保険料は戻ってくる可能性があるってことですね。これはですね、保険料を毎月払ってる方はあまり関係がないんですけども、貯蓄型の保険の場合は半年とか年払いで保険料をまとめて払ってる方も多いんですよ。でこの場合1年分っていうのを前払いしてるので、払った保険料っていうのは全部戻ってこないんじゃないかなっていうふうに思ってらっしゃる方もいらっしゃると思うんですよ。実際に戻ってくるお金の表っていうのをお持ちだと思うんですね。それを見てみると、まあ、1年以内とか、まあ、1ヶ月とかで解約した場合は解約返礼金っていうのがないっていうふうに表には書いてあると思うんですよ。でこれを見ると、あ、全然戻ってこないのかなっていうふうに思いがちですと。ただ結論、未経過分っていうのは戻ってきます。未経過分っていうのは何かっていうと、例えばですね、5月に契約をしました、6月に入って解約を申してたとかですね。この場合って1ヶ月ぐらいしか経過してないじゃないですか。11ヶ月分は戻ってくるんですよ。保険契約が履行されてない期間っていうのを未経過分と言いますね。経過した1ヶ月分に関しては全く戻ってこないこともありますし、まあ、規定があれば少しだけ戻ってくるってこともあります。11ヶ月分って言ったんですけど、これが11ヶ月分になるのか10ヶ月分になるのかっていうのは、解約日の締め切りっていうのがあるので、解約が受理した日によって
って若干変わってきますと。必ずしも11ヶ月になるとはないのでご理解ください。ここまで喋ったのことが全部未経過分が戻ってくるわけでもないんですよ。例えば変額保険っていうのに加入されてる方は1ヶ月分しか経過してなかったとしても残り未経過分の11ヶ月分が戻ってくるわけではないということはご注意ください。この辺の細かいことは保険会社のコールセンターにお電話して確認してみてください。ちなみにですね、ここも担当の方ではなくてコールセンターに電話して聞いた方がいいです。なんでかっていうと担当はですねこの辺の詳細を理解してないケースが多いんですよ。担当っていうのはあくまで保険を売ることが仕事のメインなんですね。保険契約の詳細については本社の方の方が詳しいことがあるんですよ。なのでこの場合はコールセンターに連絡した方が正しい答えが返ってくると思います。では3つ目ですね、新しい保険に加入してからフリー保険を解約しましょう。特に掛け捨ての保険にいることですね。まず念のための確認なんですけども、保険というのは自分自身に万が一があった場合ですね、残された家族の方を経済的に守るために存在しています。例えばお父さんのみが働いてて、そのお父さんが急遽事故でですね亡くなっちゃったと仮定しますね。残されたお母さんとお子さんたちだけで生活をしていかなくてはいけないことになると、そういう場合は経済的に困窮してしまう可能性があるんですね。その時に役立つのが生命保険なわけですよ。そういった時に契約を先に解約しちゃって保険がなかったっていう状態になると本末転倒なんですよ。新しい保険の契約が完了してからフリー保険を解約するようにしてください。さらにですね、新しい保険っていうのも加入しようと思っても体の状態が以前よりも悪くなってたとしたら加入がそもそもできないっていうこともあるんですよ。その場合はフリー保険を解約せずにそのまま継続してください。ただ今までお話したことは掛け捨ての保険なわけですよ。なので貯蓄型の保険ですね、まあ、ドル型の保険とか学資保険とか年金保険とかそういったものに関しては別にすぐ解約してもらっても構わないと私は思ってます。亡くなった時の保証額っていうのが掛け捨ての保険に比べて圧倒的に少ないからですね。もし掛け捨ての保険に全く入っていないっていう方がいらっしゃったら掛け捨ての保険に入ってから貯蓄型の保険を解約するようにしてください。貯蓄型の保険が亡くなった時の保証金額が少なかったと仮定しても全くゼロになるのはやっぱり怖いと思うんで、そういった流れにする方がいいですね。もし掛け捨ての保険に入ってるのであればそれだけをまず残しといて、貯蓄型の保険は先に解約してもらっても構いません。掛け捨ての保険の新しい契約が成立をしてから古い掛け捨ての保険を解約してください。そうすると全部の保険が解約することになりますね。保険については無保険っていう状態が非常に良くないので、そういう風にはならないように一番そこは気をつけてください。でまとめですけれども、解約するときは担当でなくてコールセンターに連絡しましょう。支払った保険料については未経過分は戻ってくる可能性があります。万が一の保険については新しい契約が完了してからフリー保険を解約するようにしましょう。では今日の保険を解体完了。この動画がためになったら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。保険の相談はインスタの DM で受け付けておりますので、困った方は気軽に DM をしてください。それではさよなら。